まあというわけでイスラエルネタニヤフ首相がハマスと、日本もやっぱりやりました。まあ日本政府に圧力ありない、知ってますよ。アメリカ政府黙るか知ってるか、もうもう依存しすぎてる。逆イスラエル、アメリカ依存してたよ。もう依存しすぎて、そのもうイスラエルはどっちかというと第三の世界にもうどっちでもないって言い始めたよ。どっちでも言い始めたよ。そういうことでした。そう、あんまり日本、イスラエルに関して報道しなかったらこういうことでした。だからガルガル切れてたよ。ああ、もうちょっと宣伝してくれって言ったのに、報道してくれって言ったよ。ああ、なかなか報道してくれって言ったんだよ。こういうことは、イスラエルが切れてたよ。ああ、アメリカとイスラエル対立してるから。ああ、日本の件ね、あと台湾の件ね。その台湾ね、拉致事業系でね、あれ相当し、本当はこれあれだよって、やったらマホでもうアウトらしいね。本当にこれやったらもう速攻止められないですよね。もうちょね、まあ俺らはいいやん。いいやん。逆に言うと、芸能人とはそういう公的な立場の人たち、もしな、もしイスラエルとかああいうところでの敬礼とかこういうの逮捕されますよ。もう即刻の裁判になります。覚えておいてください。笑い事じゃないよね。外務、日本の外務省もさすがに黙るからね。黙らざるを得ないよ。こういうこと、日本の法律なんて通用したい国際法です。こういうことです。石こいて相手の規制しようとしてる、無理。まあ俺が、ね、芸能事務所片っ端から調べてるから、住所で分かった、速攻書いてるからね。国際テロ組織と認定しました。え、もう国際テロ組織認定とか指定しました。そう、指定させてもらう。お前らどうせ日本政府公認のテロ組織やから、何でもやってるわ。だ俺を実験材料に、みんな40年分の実験材料、世界中でテロやってたんか。おい、文部科学省、厚生労働省、お前ら警察庁、いい加減せんと。このことは滋賀県経由で提供を受けてないの、措置入院の義務化と。そしてな、今回のストーカー規制法ね、ねえな、GPS のな、使用、利用の規制、規定、これでも同じことや。俺を実験材料に、歩みに書き直して導入したいの、俺のことや。こういうの早いな。都合の、都合の悪いもな、封じ込めて、都合の読み物だけ。とんでもないテロリストやな。まあ、日本の霞が関には、ね、日本政府公認はテロリストやから、仕方ないからね。まあ、まとかテロリストやから、日本に対して。こういうことはなねえな、東京の駅の人にね、言った陛下でさ、もう叩かれてるんやん、芸能人の件、日本の芸能界の件でさ、共謀してたって発覚して、まあ、共謀罪適用外は無理だよね。もう最初はこんな無駄な法律作ったのが、全然効果なんだ。やはり架空世界、ストーカー規制もないから、そんなもないで、もともと芸能界に対して厳しいからね、少しでもね、犯罪を犯したら、もう速攻、軍が出動するって特定治安して、心中で来てね、これでもう即刻出動、もう、これで、ね、重火器使用は認められてるよ、爆撃は。認められるようになって、もう、こういうことはあなた、主犯やったんで、こういうこと、こういうこと、長曽根さんの行動パターンで、もう逆らったらこうなるぞ、俺もやるぞ、本当に。東京都と滋賀県、両地域が全面戦争になるぞ。こういうことは、まあね、俺も臨時の政府機能、多摩地域か、と思ったんやけど、こっちはちょっと無理だったわ、ね。こちら福島県におるぞ。こっちは安全だとは。天然の要塞だとは。さあ、価値が高まった。さあ、三点進して、ちょっと評価。知ってますよ。逆に言うと、めっちゃいいところですね。お修行の場に行ったら、めっちゃあんな難攻不落の要塞だとは。さあ、むちゃくちゃあんな。おっしゃるね、そう、伊達政宗の成果だったね、出身地だったね。ああ、なるほどです。まあむちゃ要塞やなと思った。ああ、ほら確かに逆にの相当の見てほしいなんでのせいやせいな。ああ、伊達と、ああ、苦戦するって分かって、もし長期戦になってたよ、1600年も辻だもんよ。さあ、それぐらい戦争を長期化して止めたってことで、もう冷え仕切ってたよ、もんな。それでもうこういうことでした。まあそういうことですね。まあ要は最初からね、
と、もう俺はね実験材料っていうかね、ここに送られたんや。そうでしょ、諏訪井くん、飛ばすその井戸くん、久保井くん、お前らがやったのを知ってるだな。あの相原とかにこの辺にもな、バーニングランションの諏訪井くんとかあんな、そしてな、久保井くん、青肉プロダクションを想像するような設定あるんや、どういうことだこれ。何、お前らがな、この死がテロをやってたんか。さすが芸能界のスターに、いや、芸能界のねヒトラーとも言うべきさ、まあヒトラーって言ったらも言うべきさ、スオイコとクオス、お前らや容赦せんぞ、これ対テロ戦争で決着や、無駄無駄って。オーケー、じゃあ俺一人にも銃撃戦するぞ、バニーブラクションと青に銃撃戦するぞ、本当に俺ら時代や、もう銃撃戦する構えや、武器持って戦うぞ、本当に革命起こすぞ、本当に警察庁も襲撃するぞ、本当に。こてもう切りたいな。そういうことや。お前のテロを許すつもりどうぞ勝手に。おーかい、じゃあ遠慮なく対テロ戦争してもいいってことやな。じゃあ対テロ戦争しても問題なかったってことですね。皆さん、そういうことでしょ。対テロ戦争しても問題ないんでしょ、日本国内で。もう日本国内で対テロ戦争しても問題ないんでしょ。そういうこと、そういうこと。弁護士も虐殺するか覚えとけ。邪魔や、邪魔やと。すいませんね、引用の皆さん、うるさくしてもらって。そうしかないんや、こういうこと、こういうこと。ああ、さあ、そういうこと。さあ、JR 各社の皆さん、いつも放送社内ごとに聞いてもさ、さうるさくして、まあ親子とまあ耳が悪いって分かりました。さ、要はなんで接客できると思ったの。マグロだね、今後次第苦情出すからな。広域管法人に行かないから、今後な、親父は速攻呼び出すから、ちょっと接客悪いし、苦情も脅威、アクシさんとかな、即刻これ独創法に基づいて公開したいな、全面公開する親子と。そのところは全面公開する方針考えたら、別にいいや、ストーカー規制法何でもいい、やんでもない、遠慮なくしてもいいってなって、当たり前や、我々も使っていいんです、使ったらあかんって、そんな規定ないか、しか使ったらあかんって、そんなあんな規定盛り込まれてんやから、我々も使っていいの。皆さんも有権者、その18歳以上やったらもう使っていいんです、そう使ってもいいんです。なんだよ、裁判所あるんや、裁判できます。おめでとう。おめでとう。勘違いしてるのはな、皆さんだけ。おめでとう。俺を訴えるのはどうぞ。もうすぐストーカー規制法でな、SNS 訴訟規定も解禁やからな。どうぞ訴えてください。そんなにいいの？報道撮影規制とかダメやから。もう最初から位置情報規制や。こうしたいんだよ。撤廃しろ。SNS から撤退しろ。もうインターネットから撤退しろ。そんなにうるさいんやったら。そういうことや、日本の芸能事務所もう終わりってことや、どういうことや。俺実験材料に出世、実験材料になんこんなことしてたんか。じゃあ俺を実験材料になん、じゃあ日本芸能人で出世しちゃうから、おいおい問題よな、これ国際問題よな、国内問題じゃない国際問題よ。お前ら世界中が苦情を食らってる、炎上を食らってる、知ってるぞ。各国の政府の関係者じゃない、出頭メールとか聞いてるぞ、議会長呼ばれてるの知ってるぞ。こっそりそこで、ああまあ日本当てにゃんから、まあ、アメリカとかいろんな理由とか責任追及し始めて、そういうこと、そういうこと。今ポケモンは問題視してるけど、逆にプリキュアは問題視した、あれや一番アウトや。あの核ドキドキとかね、ハートとか、そう全部核兵器連想するのやめた方がいいよ、もうやめた方がいい、もう危ない。
っぱ金巻きですから、はい、もうよかったね、はい、もうやっぱりね、やっぱ鹿島建設、ああやっぱジャクさんも被害受けてたやっぱ最後じゃん、やっぱりね、日本建設業団体こんな議長的な存在だね、ここでいたらね、鹿島建設が知ってましたよ、ベクテルとの協議協定結んでやろうと、なるほどね。ちなみに四国新幹線もね、調べたらね、ちょっとあれは危ないって言われたら、15万ぐらいもちょっと危ないけど、ちょっとね、国土交通省文句言うべき、ちょっと、危ないよ。静岡の人たち、めっちゃ反対してるじゃん。ああ、そういうことだよ。もう反対してるじゃん。そういうことだよ。そう、皆さん、まあ、なんでもいいんやけど、まあ、あんまり書くと大変。ちょっとごめん。まあ何でもいいんやけど、まあこれ、すいませんね、その通り。ちょっとね、これね、あのね、昔やとね、こっちの逆方向に書いてあった。さあ、なんでアラビア語し、VSO っていうかね、なんでこっち右、左、まあ、右鍵で、右鍵で書いてたのね、昔の看板ね。多分、遠近法でよう見える鏡でな。昔はね、こう、イオンさん、ちょっと参考にしてませんね。例えば、ああいう看板、昔はね、そう、右書きで書かれてたよ。そう。なんでアラビア文字とかヘブライ文字、式が多かったんでしょ。まあ、それが不思議だった。そう、そうです。なんで変な、なんで変な系統離れてるの。ここにあるね、ホワイトね。まあ、ホワイトです。そう、これ。だってこれしか考えないもん、この発音ね。まあ、こういうことです。ファイルズアイさん。うん、それはプリキュアね、はじめ。まあ、これもね。まあ、そう。なんで変な、自由にしたそれはベトナム語が証明してるんですよ、ね、だからフランス語の影響でこれね C だったら G だったらズーにしたよ、発音しにくいってズーにしたそういうことでさ、思ってたんやさ、ただなんでこれになったか私もまだ分からんね、そういうことでさ、あだからあのファイル、ローマ語ロイズにしようこれでいいね、ファイルズさん連想させるね、まさかね K の方だったびっくりやね、びっくりやね、まず小仏教の信者ってびっくりやな、びっくりやな、もうちゃんと宗教を守る、しょうがない、そういうことでした。要は教えようかな、ここの大宮島はいいんだけど、要はあっちの長野急ねえ、むっちゃダメやって言われて、むっちゃ危ないですね、あれ、長豆の買い物はもう自粛した、もう危ないって言われた。昨日もたらな、もうファミリアとか、ああいうのあるんで、ああいうところにしか寄らない。要は、もう安全でした。もう、よかった。それは安全やったね。そういうことでした。もう。要は分かった。そう、分かった。多分、滋賀県の人たち、耳悪いって言われた。そう、耳悪いです。むっちゃ悪い。まあそういうことでしたが、まあよく神奈川とか松本とか、ね、やっぱり日笠陽子か、と思った陽子でそういう日笠陽子か、まあ女陽子どっちかしか、そうねえ、まあこうそうねまあそういうことやな、あちなみにあの日笠陽子との渡辺明のねむっちゃ性質そっくりやったらね、もう全然見分けないんですから、そっくりやったそっくりやったよな、こんなそっくり見たことないね、ちなみにね、私の場合はもう改ざんされました、日本芸能人たち、おやろやろ、あ、まあ無能